はい、ドバンドです。今回なんですけども、コンビニの新商品を食べていこうと思います。いちごシリーズであったり、期間限定でコラボしている商品もあるので、それを中心に好きなだけ食べていこうと思います。いただきます。まずはファミリーマートの商品から食べていきます。あまおういちごのドーナツ。中はこんな感じ。袋を開けるといちごの甘い香りが広がる。いちご味のしっとりとしたチョコレート、いちご風味のチョコレートがコーティングされて、そこにホワイトチョコが入ってます。サイズ感の割にはずっしり感じる。続いてあまおういちごのタルト、こんな感じ。美味しそう。結構しっとり甘めです。それで重たさは感じる。いちごジャムが練り込まれてるから、いちごしっかりと感じられます。いちごソースが入ってるから、いちごの酸味をしっかりと味わうことができます。続いて果肉たっぷりいちごジャムのデニッシュ。中はこんな感じ。果肉たっぷりのいちごジャムが美味しい。しっかりいちご。大きめなサイズで食べ応えもある。いちごジャムとカスタードクリームがバランスよくて合います。いちごチョコが上にコーティングされてる。続いてあまおういちごのパウンドケーキ、こんな感じ。触っただけでもふわふわ。袋の中のアルコール製剤がちょっと匂い染みついちゃってる。ふんわりとしたパウンドケーキ、いちごのほのかな甘さを感じる。ほのかにいちごの酸味を感じます。続いてふわふわいちごパン、こんな感じ。もちっとした生地に中にいちごクリーム入ってます。生地がもちもち、美味しい。加糖いちごピューレが入ってるからねっとり感も出てくる。食感もちょっといい感じ。口どけはじんわり。続いてあまおういちごのロールケーキ、袋の中にさらに袋詰めされていました。ふわふわ。甘酸っぱいクリームでふんわりとした生地です。優しい味わい。酸味は弱め。続いてあまおういちごのバームクーヘン、袋を開けた瞬間いちごの香りが広がる。ふんわりとした生地でいちごの酸味をしっかりと感じます。結構ホワイトチョコがベタベタしてる。ホワイトチョコといちごの生地が合います。優しい甘さに変わる。続いて生チョコを使ったチョコケーキのバーム、こんな感じ。めっちゃ美味しそう。生チョコが入ってるから口どけよくて、チョコケーキみたいな味わいです。しっとりしてる。凍らしてみたんですけど、凍らしたことによってより満足感がアップして食べ応えます。これは新しいひんやりスイーツ。ここからはローソンの商品を食べていきます。まずは濃厚ダブルショコラペストリー。こんな感じ。ちょっと冷やしてみました。
チョコクリームがとろーりとろけて美味しい。削りチョコがアクセント、食感のチョコクリームは真ん中にかけて入ってます。続いてダブルソーセージ、めちゃくちゃ大きい。美味しい。卵サラダも入ってて食べ応えある。ケチャップとマスタードソースどっちも入ってる。ウインナー2本は贅沢。卵がいい役割してる。続いて生バームクーヘン、こんな感じ。卵の甘さをしっかりと感じられて、ふんわりしっとりとしていて、シュガーコーティングで食感のアクセントがあって美味しい。続いてもっちりクレープ、安定のクレープ。美味しい。凍らしたらやっぱり食べ応えアップする。中の濃厚なチョコクリームがたまらん。続いてパイコロネショコラ、凍らしてから少しトーストして温めたらバターのいい香りが広がります。美味しい。パイ生地の良さが出てる。丸まった食感の滑らかなチョコとサクサクのパイ生地が合います。バターもしっかりと感じられるので冷やしてから温めるのがおすすめ。続いてシャキッとコーンマヨネーズ、こんな感じ。コーンがたくさん入ってるからコーンをしっかりと感じられる。続いて新商品です、ゴロッとリンゴのパイバー。見てこれ、小さなサイズの中にギュッと詰まってる。サクサクのパイ生地、カスタードクリームはコクがある。リンゴがシャキシャキ、ダイスリンゴがゴロゴロ入ってる。どちらかというとクリーミーなパイ。続いてシャキッとリンゴのパイケーキ、こんな感じ。甘いコクのあるクリーム、カスタードだけどホイップクリームに近い。下はスポンジケーキ。シャキシャキのリンゴ、美味しい。確かにさっきのと違ってケーキに近い。ここからはセブンイレブンの商品を食べていきます。じんわりとした口どけで安定の味、チョコが濃厚、甘さ控えめでビタ。しっかりチョコ。それではラスト食べていきます。美味しい。大きめで食べ応えある。美味しい。ごちそうさまでした。はい、ということで今回はコンビニの新商品を食べていったんですけど、今までにないジャンルの商品もありまして、結構いろんな発見があって楽しかったです。またいろんな商品をこれからも食べていこうと思います。本日もご視聴いただきありがとうございます。
この動画がいいなと思ったらチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。アンドゥでした。バイバーイ。